아, 비누가 여기. 아, What? What? 暑いね。 今お風呂入ってさ、暑いからちょっと。あら、ピヌが여기。あら、ピヌが여기。あら、ピヌが여기에있어요、ピヌが。あれ、びくろじげ、ピヌが여기、ピヌ。びくろじげ、ピヌが여기、ピヌ。ちょちょ、入れないでよ。入れないでよ。いや、入れてないって。何入れたの、今。入れたでしょ、今。入れてないって、入れてないって。え、なんか感じたよ。変な感じする。変な感じする。変な感じする。開けてみた。肛門チェックしてあげたい。そうなの？ちょっと、暑いね。ちょっと、暑いね。What? What? やめてよ。何を？言ったじゃん。セックス&ザ・シティの。じゃあ、発音すごいね。でも、これ俺のショパじゃん。でも、これ俺のショパじゃん。座るよ。パン。ダメだよ。ダメ。あれ、こうこう座るよ。ダメ。まあ家裸は普通だし、なんか今日暑いし、スペースちょっと。パン。まあ服着るよ、着るけどちょっとな、ちょっとだけ、ちょっと暑いからさ。いいよ。焼けたね。フレンジ。まあね、パンティ履いてくるわ、ちょっと。じゃあ、ありがとうね。No。 なんで夫婦じゃん。パン。まあいつもですけど、いつもだけどなんか気にしてないこういう裸の旦那はどうですか？いや、裸は本当にいつもなんですよ、皆さんなので、はい、普通なんですよ、私にとってこういう光景は、はい、こういういろいろ見ちゃいます。例えば毛の毛の何毛の色とか。毛の色ですね。たりとかすると心配になりますね。毛の色変わります？私毛の色変わってんの？どこの毛が？舐めない、舐めるなよ。舐めてない。どこら辺の毛？それだけ言っていい。この動画は今家にいる夫婦とかちょっと長く一緒にいたカップルとかにはすごい懇願でね、うん、動画。そうかな。違うかな？うちらだけ？いやでもね、私だけ裸じゃないんです。いつも裸だけど。基本に家には花です。何がテーマだったの今日？まあ裸。あ絶対懇願する人いっぱいいるから。着ないのが一番ですよね。何のインタビューなんですか？これからも私裸でも全然大丈夫ってことですか？全然大丈夫だけど、ソファーだけはフィルターを1個通してから。はい、それでは今日も最後まで見ていただいてありがとうございました。はい、インスタグラムと
TikTok フォローとチャンネル登録もお願いします。次の動画で、は